コールの感じ。はい。カメラマンするには2人がメイン。その前にたまたまだった。でも、切り替えたらいいんじゃないかな、ここから。だからあんまり関係するんじゃないかな。ここいるな。ちょっと見たことあるしやな。出るときは本当に気をつけてください。出口が狭い。もうこれから死にますよね。さあ、そしたら、一応はなって、これからスタート。あとまだ9分ばかりありますが、まだちょっとリラックス、今ちょっと神経張りすぎて、まだそんなにあんの？疲れますので、あと9分ばかり。それでは58分になりましたので、先頭の方少し前の方に、全体的に前の方にちょっとお進めください。あと2分で出発いたします。全体に前の方にお進めいただいてですね、いつでも出発できるという、そんな体制作っていただければと思います。何度も言っておりますが、入り口、出入り口が相当狭くなっております。足元本当に気をつけて、ちょっとこけないようにご注意くださいませ。一番最初だけ、3列でちょっと出るのは無理だと思いますので、ちょっとうまく分かれてですね、出ていただいて、でそれで後で、まずまず3列にきっちりコンパクトにまとまっていただければというふうに思います。ちょっと変わった出口で、変わったと言いますか、出口になっております。おそらく更新は40分から50分、それで難波に到着するというふうに予測されております。59分でございます。あと1分で出発をいたします。何度も言っておりますが、一度出たら、道路を横断いたします。それから歩き始めるという形になります。もう今車が少し出ておりますが、あの車についていく形です。見失わないでください。それでは出発いたします。デモ隊の皆さん頑張っていきましょう。出発いたします。まず道路を横断してください。よろしいでしょうか。道路を横断してください。入り口だけ気をつけてください。大丈夫でしょうか。入り口だけ気をつけてください。デモ行進出発いたします。頑張ってまいりましょう。出入り口だけお気をつけください。大阪市民の皆様、我々は自立と民族を支援する